はい、こんにちは、バツマンです。今日もスマッシュダンクやっていきたいと思います。そして、スマッシュダンク東京リベンジャーズコラボ、の松野ティフユ、ポイントガードですねのキャラ紹介していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。でね、松野ティフユといえば作中、一番隊隊長バジケイスケの部下やったかな。で、話進んでいくごとに、タケミッチの、相棒となり、話が進んでいくという形になりますね。で、予想でしかないですけど、なんか これが、なんかタケミッチと同じ、なんか無課金キャラになるのではないかという噂が、確定ではないですよ。なんか、そんな雰囲気が出てるような、出てないような、課金キャラかもしれないし、なんか、無課金キャラで出るとしたらこのキャラなんじゃないかなと思います。で、タケミッチも出るみたいなんでね。でも、タケミッチが無課金キャラで出るんであれば、これは無課金じゃないかもな。2体も無課金はちょっと多すぎるか。どうやろうな。これが、タケミッチに次ぐ無課金キャラ2体目。そして、タケミッチはね、結構環境的にも通用するキャラで、このキャラも無課金で、環境に通用するキャラであれば、新規の方々が、どんどんこのゲームに参加できるようになるんじゃないかなと思います。別にそんな、課金キャラの可能性もあるし、無課金キャラの可能性も、ちょっと正直出てみないと分かんない。1月23日、明日ですね。明日になってみて分かることやと思いますんで、また、楽しみですね。じゃあ、スキル見ていきましょうか。はい、ちょっと待って。どうでした？まず、バーストスキルから。はい。スリーポイントね。シンプルにスリーポイントシュートと。これがどれだけのシュート率を誇るのか。詰まるとこはどんだけ入りやすいか、どんだけブロックしにくいか、これですよね。最近の、流行のバーストであれば、目押しは無理。目押しっていうのは相手のシュートを見てから押すのは大体無理な必殺技しかないですよね。ここでシュート打ってくるやろなーの予測の上で、ブロック飛んで、ブロックできるかどうかみたいなシュートが多いんでね。で、ちょっとこのシュートフォームがちょっと怪しいとこがあって、もしかして、これあれついてそうやな、信念。誰だったっけ？南雲とか、SG にもおったような、ブロックされたらもう一回シュート、ブロックされたらシュート迷わず打ってくれるキャラ。そんでがついとりそうな予感がしますよね。派生で。どうやろうね。ついてそうな気するな、これ。マルチシュート。これあれじゃない？アイリーンに似てるな。リカズさんとか得意そうやな。わからんけど、リカツさんとか得意そうな雰囲気は出とるよ。マルチシュートってそういうことか。前にもいけるんや。後ろにもいけるんや。でもこれいい駆け引きできるんじゃない？こういうキャラとかいいよな。ブロックがめっちゃ難しいじゃなくて、駆け引きによって、相手のディフェンスをかいくぐっていくキャラはいいですよね。だから例えばこの前のシュートとか、フェーダーウェイ待ってちょっと詰めてブロックするのを予測してて、前出たらこれ止めれませんし、逆に、この前の止めようとしてフェーダーウェイ打つと、遠すぎて止めれないっていう。で、横もありますしね。横も左右で、駆け引きありますから。これかなり、面白いスキルなんじゃない？強いかどうかは分からんけど、駆け引きで、2択、3択、4択はあるんじゃない？アイリーンやん。ちょっと待って、マルチステップアイリーンやん。ほぼアイリーンやじゃん、これ。これがシュート率どうなんやろな。これすごいね。いいね。原作に寄り添ってる感じ。このスキル名、最高の相棒。だから、
味方がスティールされたら近くにおったらスティールし返すって、これ発動条件でも厳しない？あの味方が、うん、味方が取られた時に近くにおるってこのゲームにおいてあんまりないけどな、めったにないな。ちょっとこのスキル死ぬかもな。どうなんやろ。発動したらかっこいい。バジ君とこの千冬というキャラプラス竹道とこの千冬キャラのこの時にこの出たらこれマジでかっこいいけどな。これは、うん、最高の相棒と言えるかもしれません。今つくバンに出てるからな。バンを助ける地冬。うん、いいね。いいんじゃないかな。あ、すごい。ボールハンドリング。もっと、スティールかけられたら、パスすると。うん。だから最近で言えば、まあ、笠松とかのスティールはまあ強いからね、まあ、それを回避できると思えば、でもこれ 100% 発動するわけじゃないと思うよね。確率やと思うんで、うん、なんかちょっとこれスキルと3と4がね、ちょっと弱、いや、これスキル強化によって分からんけど、ちょっと3と4が、ちょっとどうなんやろう。攻撃でもディフェンスでも、まあ、ディフェンスといえばディフェンスか。なんか無課金な匂いはするけど、どうなんやろね。課金なんかな。これちょっとわかんないですね。まあ無課金やったらリカズさんに頑張ってもらうとな。まあ使え、まあ、まあ強いかどうか、まあ決めるのはもう、もちろんまあバーストは多分ブロックしにくいやろうと思うし、うん、もしかしたら信念があるかもしれん。だから強いかどうか決めるのはこれスキル1と2の派生次第やな、このスキル1と2の。まあ、マルチシュートはそんな派生するとは思わんけどな。ドリブルスキルがないやな、1個も。ちょっと無課金臭がするぞ、これ。ちょっとした無課金臭がするで。マルチシュートね、後ろ前、これ派生するって言ってもどうなんや。でもフェイダは限界フェイダ、フェイダ限界フェイダ、さすがにないか、これ。これで限界、あ、でもなんか派生はなんかあると思うから、むずいね。なんか芝大樹もバジケイスケもそうやったけど、ちょっと派生が予想つかん。正直どうなるんやろ。これ右左、最初横しかできんけど、派生してたら後ろとか前できるようになるってことかな。うん、ちょっとわからんな。でも正直この派生次第なとこもあるけどな。これがね、まだアイリーンこんな感じだったんやけど、これまあ距離が伸びるのか、あー、どうやろうね。まあ、とりあえず、このキャラは、なんかアイリーンに似とるな。どういう、ちょっと予想つかんな、マジで。で、なんか後ろの2つはあんま使えなさそうなイメージはあんま出ることないような気がするけどな。どうやろう。アリウープとかないか、さすがに。そこまではいかんか。そんな派生の仕方はしんか。むずいね、これ。なんか、課金かな、無課金かな、ちょっとわからんな。で、ポイントガードってとこで、まあ、最近のポイントガードはシュート率めちゃめちゃ高いけど、どうなんやろ、そこもどうなんやろね。そこ次第よね。でも、前回の無課金キャラ、タケミッチはマジで強かったよ。うん。本当に。スティール、特にディフェンス面で、オフェンス面もね、なんかなかなか、なんか止めにくいシュートがあったよね。止めにくいシュートやったし、うん。
なんかディフェンス面は圧倒的だったね。その、うん、ディフェンなんかあの竹めっちゃ結構考えられたキャラやったな、そういえば、うん、いいキャラやったわ。でこの松戸中もちょっと癖があって面白いキャラにやればね、無課金でちょっといいプレイができればなんか結構使いがいがあるかもしれないですね。はい、ちょっと初回はこれぐらいで終わっときましょうか。ちょっと楽しみですね。またチャンネル登録グッドボタンよろしくお願いいたします。ほな、バイバーイ。